おっすビリビリマン応援をご覧の皆さん、こんにちは。よろしくお願いします。きっかけはオーディションを受けたことですね。日本の若手俳優はみんな特撮がちょっと登竜門じゃないですけど、なんかどこかみんな憧れみたいな部分は多分どっかしらあって、僕も同じようにあってやってみたいなと思って受けました。戦隊ものとかも受けたことあります。なんかいつも残り何人かで落ちちゃったりとかもしてて、それで戦隊多分1回か2回受けた後のウルトラマンで、ウルトラマン初めて受けたんですけど、それで受かった感じです。小さい頃、僕兄がいるので、お兄ちゃんがティガを見てて、それを一緒に僕も見てたって言われます。ただお兄ちゃんとは5つぐらい離れてるのかな。ちっちゃくて自分自身そんな記憶はないんですけど、ただ家のホームビデオとかで一緒にティガ見てたりとかいう映像があったりとか、写真があったりとか、はい、一番最初1話の一番最初のシーンの時に衣装がつなぎじゃないですか。で結構手違いで衣装ワンサイズちっちゃいのしかなくて、で1話の一番最初のシーンで犬を助けるシーンがあるんですけど、犬を助けるためにしゃがんだ瞬間ビリってお尻切れちゃってそれは大変でしたね。現場なんかみんなみたいな、最初のシーンだよ、こっから25話始まるのにみたいな感じな、なんかもう絶望的な空気が流れたのを覚えてます。でも間に合わなかったんですよね、確か。それこそその当時コロナ禍とかで、コロナ入る前だったのかな、海外でそれこそ作ってもらってたのを送ってもらってたんで、それが間に合わなくて、でしょうがなくちっちゃい衣装を着るしかなかったっていう状況だったと思います。でしばらく何話かはちっちゃい。そうですね、ちっちゃい切れたままです。お尻切れたままやってました。なんかみんな自分を持ってる人が多くて、それこそ青柳高也さんが楽屋でも隊長っぽくというか、話を一番最初に振ってくれたのも全部高也さんだったのかなとか思いますね。あとは女性なので、メインのストレージのあと陽子先輩とゆかちゃんは女性なので、まあ話しにくいわけじゃないんですけど、まあまあなんかその辺も高谷さんがうまくコミュニケーションを取ってくれて仲良くなったのかなと思います。Z メンバーはみんなで年に 2,3 回は集まるかなって感じ。ただみんなが来れるわけじゃないですけど、スケジュールで会う人は集まったりします。どうなんですかね。多分似てるから選ばれたのかなっていう部分もあったりとか、一番最初の本読みの時にそういうウルトラマンとかヒーローものっていうのは主人公すごいかっこいいっていうイメージがあったから、本読みをずっと僕かっこつけて読んでたんですよ、セリフをイケボな声で自分なりので読んでたら、その高谷さんとか監督に「いやそのまんまでいいよ」みたいな。ヒーローはそのかっこつけるものじゃなくて、台本がもうかっこいいじゃないですか。助けてピンチになって助けてみんなを守るでウルトラマンに変身するっていう、もうその存在自体がもうかっこいいんだから、自分からそのかっこつけようとかしなくていいよみたいな、一番最初に高谷さんに言われて、じゃあ素のままでいこうじゃないですけど、できるだけそういう自分と近い、春樹と平野浩志が近い感覚で演じたのかなって思います。全部好きですけど、どの形態が結構時期によって分かれてて、やってる時とかはガンマフューチャー結構好きだったりとか、今はベータスマッシュかな。あとキャラクター性とか攻撃とかそういうのかなって思います。なんかプロレス技、ベータスマッシュは結構プロレス技っぽい戦い方をするので、人間の生身の人間に近い戦い方をするのがすごいなんか今となってはよりかっこいいなって思います。でもそれぞれの良さあるんで、なんか見るたびに好きな形態は変わっています。
悩みますね。でも王道になっちゃう。やっぱゼロ師匠はかっこいいなっていつ見ても思います。ああいうなんか俺様キャラというかに憧れもあるんで、幼い部分があるんで、そういう明らかにあからさまにかっこいいのに憧れがあります。ゼロ師匠とか、あとオーブとかもすごい好きですね。かっこいいなと思います。僕結構気持ちが変わる人で、その時に見てる作品の人とかは憧れちゃいます。今ネットフリックスの地面師たちっていうドラマがあるんですけど、それすごいハマってて、あれに出てる人とかはすごく会いたいなと思います。リリー・フランキーさんとか一緒に仕事してみたいなとか思いますけどね。わかんないですけど、そんな大先輩の俳優さんの名前を出すおこがましいですけど、なんかそういう、はい、シリアスな役もちろんやっていきたいなと思いますし、真逆、その明るいイメージと真逆、暗くてちょっと影のあるような役はやってみたいなって思います。